の鳴き声ですか。猫。猫っぽくない？一応タープ張る？どっかさ。こういう感じ。です。全然いかねえけど。あ、いったいった。朝日も根気しかねえはんでも貴重なこれで火をそれで頑張りや。落ち葉も今あれだもんね。しけるでな。来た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 。終了。早っ。朝日も終了です。やっぱ火つがねえが。もうラフ使ってるんですよ。こんな難しい雨の日。で、まな板ねってこのナイフの裏で割るっていう。
ずいです。サンキュー。肉とネギのおきた汚いんだけどうん、うまっ。うめえ。ちょっと食ってみる。バトニング中。男のすき焼き。ネギと牛のみのすき焼き。うん、最高。たまらん。何味とるの？いや、これも味付き。ニンニク醤油だわ。絶対うめえよ。どう？あ、いいね。いいんじゃない？焼酎もらっていい？レモンの良さでいい。うん、あ、全然だ。このありがとうございます。やっぱシェラカップで飲むレモンサワー。うまい。君はやっぱうめえの。